皆さんこんにちは、淡井圭介です。本日2024年、7月の17日、18時36分、まあ日もだいぶ高くなりまして、まあ挨拶に関してはある程度幅を広く持たせて、まあこんばんは、おはようございます、こんにちはに関して、まあある程度幅を持たせておくと、まあ今試合中の時間帯ですので、どうしてもこういう喋り方になります。まあ昨日の試合に関して、まあ横浜 DeNA さんの試合があるものだと思って、私が過ごしていたんですが、まあ試合が中止、雨で中止になってまして、まあ阪神タイガースなどが崩れた可能性もありますし、正直家で何をしてたかって言いますと、まあ以前ジオストーリーを寝転んで見ていた場合、試合結果良かったんですよ。それはしっかりと勉強していると、まあ、そういう意味合いで、だと思うんですが、まあ、ファストマンという映画ですね、最初は原爆を、最初に作ったオッペンハイマーという方の映画があったと思うんですけども、Amazon プライムビデオでないかどうか探してみたところ、まあ、まだ見れる状態ではなかった。たんですが、まあ、その代わりファストマンという映画を見つけたんですよ。まあ、それは何かと言いますと、アポロ計画、1969年に、アポロ計画がジョン・F・ケネディさんのもと、発表されてますけども、暗殺されてるわけじゃないですか。まあ、まあ、それからキャロライン・ケネディさんとか、そこら辺はホームページ、淡井圭介の歴の一番だとか、まあ、その辺の内容を、グレイのテルさんたちが1969と。いうような形で、歌っていたりだとか、もうちゃんと歌詞出てきますから、アポロが月をっていうような、だからアポロ計画のことなんですけども、その前の、ファストマンという映画は、1960年前半などを描いてまして、大気圏のある程度の高さまで、行って、また降下してきたり、アームストロング船長が、訓練しているところの、まあ、まずテストを受けたりだとか、訓練を受けたりしているところを、その他のメンバーなどが、まあ、そういうふうなところを見ていました。また全部見てるわけじゃないんですけども、まあ、そこで心の声で、送ったところ、未来の時間軸の人間、ジャパニーズ淡井圭介ですと、送って、でその後エネルギーの残像の問題だとか、そういう言葉を送って、会うって日本語を書いてきてるんですよ。でその後、まあ、どれぐらいの時間軸から見ているかとかも他のシーンで伝えているんですが、2024年の7月の、メジャーリーグが、オールスターを行っているぐらいの時期ですと、まあ、ホームラン競争とも、まあ、そこもオールスターといえばオールスターですから、まあまあ、昨日ということですね、ホームラン競争で、本日は、まあ、オールスターゲームがあったんですが、試合が、まあそういうふうな一連の、まあ、今日もまだ遊んでないんですけども、天の神様への安全のお祈りもしてますし、いろいろまあ要件満たしてるんですけども、なんかまあ昨日もし阪神タイガースやロッテや楽天、すべてのチームが負けてしまった原因に関して、原因がちょっと不明なんですよ。基本的に野球の試合してるときに、報道番組を見たときに、良い結果が出るかって言ったら、報道番組を見ながら、自分の思ってるチームに頭の中を供給とかしたりしたら、それは勝ったりします。それはあるんですけども、まあ、だからテレビを見ながら、あんまり耳に、まあ、内容は入ってきてない状態で、もう、そのチームのことだけを考えてる状態を作るという状況になってくるんですけども、だから基本的に報道番組見てない時の方が、本当は、まあ、試合は勝ちやすかったりとかはします。何かこう、点数を1点取られてる気がします、本当に。で、
昨日に関しては、まあ、もう見込みで、21時20分ぐらいにですね、まあ、シャワーを浴びたんですが、その辺のところは、西武ライオンズともう一つ、どこかのチームが試合してたと思うんですけども、そこは、負担してくれたような気がします、1点に関して。で、ただし、その後、楽天さんと日本ハムさんの試合で、楽天さんが勝ったかと言いますと、ちょっと待ってくださいね。昨日の試合、ちょっと待ってくださいね。今、電波でバカっていう声が聞こえてきましたんで、間違ってるかもしれないです。こちらの、昨日の試合に関して、一回ちょっと確認してみます、試合。どこが、どこと試合をしていたか。これね、なかなか確認するのは、そうですね。やっぱり、楽天さんと日本ハムさんの試合なんですけども、日本ハムさんに1点取られてしまったんですよ。で、その頃僕はパソコンを広げて、ただ外から、何かヘラヘラ笑いながら話しかけてくる男の声が聞こえてきてたんですよ。だからそこで繋がられると、まあちょっと、こちらも精神的に、乱したり運動もあるんですが、その人間と繋がることによって僕を中継して楽天の人と繋がってしまってる可能性がある、んです。そこをうまく遮断しなければならないんですが、対応が難しくなる。だからもう要するに邪魔した方が勝てるっていう形になってしまってるんですよ。今日のオールスターも実際多分そうでしたから、改造マフラー、ちゃんとね、試合最初から見ていて、勝ちに行くと。で、ナショナルズで。で、もちろんそれは大谷翔平選手や今永選手がいて、まあ、日本人選手は、まあ、助っ人として行ってるわけですから。で、オールスターでまだ大谷翔平選手がホームランを打ったことがないということでしたので、正直狙ってました。カウントが整えば。ということです。まあ、最初の打席は、まあ、相手ピッチャーも大谷翔平選手を警戒して、まあ、フォアボールという形になってるんですが、そこで、しっかりまずボールが見れたと。これ、次の打席、カウントが整ってきたときに、ランナーがノーアウト1、2でしたから、相手ピッチャーもこれ以上、ランナー出すわけにはいかないと。ノーストライク2ボールになりまして、で、相手が変化球型の投手でしたから、心の声では、変化球でストライクを取りに来たら、もう狙ったらいいと。狙いに行きましょうと。まあそういうふうなことを大谷翔平に心の声を送っていて、かたやこの声を届けたことによって、相手選手にも聞こえている可能性がありますので、ストレートも警戒しておきましょうと。まあこういうスタンスだったんです。だから、大谷翔平選手は変化球を捉えて、まあホームランにしてるんですけども、まあちょっとバットの先なんですね。だから、一応、速い球でも合わせれるように、バット振りに行ってたと思うんです。で、まあ、それでも、あそこまでカウントが整っていたら、まあ、なぜストライクゾーンを重視していれば、まあ、ホームラン狙いやすい状況っていうのは作れてましたので、まあ、そこまで筋書き通りだったんですけども、その後、春山整骨院に改造マフラーの車が来て、その後、3対0が、6対3で負けてしまっていて、3点差つけられてるんですよ。3点っていうのはこれ天気を示す内容であって、3点差っていうのは僕を中心にして軸にして、世界中の台風の数とか抑え込んできてるっていうこの事実があります。発生数自体が。で、大型化しない方法っていうものがあって、それはテレビに出てる人たちが、特に全国放送などのテレビ局の人たちが、大型化を言ってしまうことによって、その恐れがあるっていうことを何日も前から言ってしまうことによって、それを聞いた人たち、一般人の方たち、みんなが神がかり的な力っていうのは宿しますから。その世界からは、我々は、この現世に生まれてきて、もう絶対その世界から逃げれないんです。で、それ込みで聞いてしまって、それを信じてしまってますから、それで台風は大型化していると。こういう事実があるんですよ。だから前もって台風になりそうな、今年の台風第1号ですよ。表記されてる台風第1号の方なんですけども、それに関しては、
何日に、台風化になる見込みと、まだ勢力としては弱くて、風速、10何メートルだとか、最大瞬間風速が10何メートルだったか、ちょっとはっきり覚えてないんですけども、まあ、それは気象庁の、ホームページを見ていただいたら分かるかと思うんですが、それを台風化までずっと抑え込んでたんですよ、台風1号。ずっと風取ったりとかして、河川の撮影しに行きながら、それ言っています。で、他の台風の件の時に言っています。で、他の、その台風1号の件に関しても、家でこう撮影してる動画でもそれを言っていたり、ホームページに書いていたりとか、まあ何かはあるはずです。で、なかなか台風化がしてなくて、報道ステーションに出演してる人たちも、ちょっと驚き気味だったんですけど、私からしたらそれが普通の世界なんですよ。世界のルールは法律ですから、コンピューターも神がかり的な力を身につけている法律に沿って、稼働しなければならない、放送法第6条の2、防災に関する放送をしなければならないということになっています。ですので、台風になりそうな地点から先に雨風を取っておくと。そうすれば、まずその近辺の地域は、安泰化してくると。まあそういうことで、まあこちらとしても、夏場涼しくて、風はちょっとあって、空は曇ってと。その方が、気温は上がりにくいですから、お互い、ウィンウィンの関係になるんですね。で、まあ今ちょっと話がだいぶ逸れてますけども、その3点のところのことにこだわってるんですけども、羽山整骨院のその挑発行為の車が、多分、今までその通報をしたことによって、僕が優勝するべきだとか、指定してるチームに得点とか入ってるんですよ。何か外から喧嘩を打ってきた人間とか、で。で、じゃあ、ああいうふうに暴走車両のような、まあ、マフラー音の、車が来た場合、通報しなかった場合、通報義務を怠ったっていう形になっている可能性があるんです。法律の世界で。で、これはね、かなりややこしい状況で、それで3点差つけられて負けてしまっている可能性が非常に高いと。で、まあ私からしたらすごく悔しい気持ちだったんですけども、まあまだナショナルリーグとアメリカンリーグが第二次世界大戦の後、どちらが優勝回数どうなのかっていうところは、はっきりとは、わからないんですけども、とある動画を見たりする限りでは、まあアメリカンリーグの方が高近年だいぶ勝ってるというような内容だったので、まあ今年ナショナルズ、まあちょうど勝ちに行くには、条件揃ってると。まあそういうふうな状況で、まあまあ難なく3対0、頭も中も渡しやすくなってましたし、ナショナルリーグの、まあ、バッターの方もそうですし、ピッチャーの方もそうですし、だけども途中からその車が来てから、頭の中が渡しづらくなったんですよ。で、結局3点差をつけられて悔しい敗戦という形になってるんですが、ちょっとそのファストマンのアームストロング船長の映画の話に戻りますね。昨日負けた要因が、それを寝転んで見てるから、阪神タイガースとかリードできなかったんだとするのであれば、ホームページは淡井圭介の履歴や、そのパソコンで打ち込んでた時間は、じゃあ一体何だったんだっていうことになるんですよ。今までそれ良かったはずなんですよ。で、これ、ずっと座りっぱなしっていうのも、お尻に限界があるから、寝転んでる時間とかを、作らなきゃならない。で、寝転んでるからといって、負けなきゃならないかって言ったら、そうじゃなくて、優勝回数とかを揃える話とか、最下位の数を揃える話の方がメインであって、それは、プロ野球業界とかサッカー業界で最優先事項であって、FIFA の、その、クラブチームのナンバーワンを決める大会とか、ユーロで、行われている大会だとかも、よく見ると、各国の代表クラブチーム、まあ、国として見て、結構優勝回数ある程度分散してるんですよ、皆さんで。その辺のところは、ルール法律で平等が用いられてるんですよ。そこを一番重視しなきゃならないのであって、僕はどう行動してるかのところで、これ電気代運動の話がありますか？今日はもうパソコンも一旦止めたんですよ。もう残りバッテリーの量がこれぐらいの。
表記なんですよ。だから、電気代とかもかかってしまいますし、まあ、その辺のところは、まあ、まだ原発がある部分もあって、夜になったら、ほとんどのお店は閉まっているのであって、まあ、電気代も23時以降には、安くなるっていう部分がありますから、もしかしたら22時かもしれませんけど、ちょっとその辺よくわからないんですよ。まあ、23時以降だったらまあ無難じゃないかと、まあ、いうところなんで、まあ、大体それぐらいの時間帯になってから僕は充電とかしたりするんですけども、だからパソコンをずっとその試合中ずっと打っておきなさいっていうよりは、これ絶対無理なんですよ。僕の方が絶対破綻してしまって、まして、NE の残存問題を解決する河川の撮影とかは、交通費でお金がいるわけであって、で、電気代に余分にお金を回す余裕はないんですよ。っていうことは、それ理由で買っちゃダメなんですよ。パソコン途中で打つのをやめたから、だから、この試合勝ちましたとか、心当たりあるような球団はいっぱいあるんですよ。だからそれは現場の人たちが分かってるかどうかちょっと分からないです。僕の方にしか分からないことかもしれませんから、僕は途中でパソコンやめた。もしくは、ただパソコン打ったりしてるのをテレビ局の人たちとかは確認してるでしょ。多分。もしくは国行政関係の人たちが、自衛隊かどっか、裁判所かもしれませんし。だからそこ分かってるか分かってないかなんですよ。気づいてるか気づいてないかの話で、僕の行動を妨げたらダメなんですよ。で、そのファーストマンっていう映画の、そのアームストロングという主人公の、その、アームストロング船長さんの役をされてる方は、ライアンなんとかっていう人なんですけども、その人も昔、フルーツ・ザ・パークに僕に会いに来たことのある方かもしれないんですよ。その頃に、まあ、そのカナダの方なんですよ。アメリカのハリウッドの映画だとは思うんですけども、カナダの方で、で、僕は20歳ぐらいの頃に、そのフルーツラパークで、言われてた映画が、まあ、そのライアンさんにまつわる話をちょっと探してみましょうっていうことで、プライベートライアンっていう戦争の映画ができたんですよ。実際の、残ってた資料とか、メモとかをもとに、再現した映画なんです。だから、私に会いに来た方である可能性が非常に高い。で、まあ、心の声についての反応の仕方とかも見てますと、あ、多分僕のこと知ってるんでしょうという、知ってるんだろうなというのが、まあ僕からの感覚ですね。また見てる途中なんですけども。だから、その辺のところで NE の残存問題に関しても、その会うって言ってる以上、まあ僕からのメッセージも今動画で、まだホームページは IKスクリーン履歴の一番から見れるようにしてないんですけども、一応まあ動画で今公開してるんですけども、そのファストマンの、アームストロング船長役の、アームストロングさん役の、ライアンなんとかさんへ、いや、関係者、ハリウッドの方たちみたいな、メッセージを出してるんですけども、まあ、そこも字幕を起こして、打ち込み直してと。で、英訳がつくような形とかに、まあ、しなければならないなというところで、ちょっとまだそこまで全然、今日もオールスターとかありましたし、まあ、いろいろ修正しなければならない部分とかありましたから、まあ、そういうふうなことを、行っているわけでありまして。まあ、プロ野球業界も変な判定っていうのは、なくなったと思います。この間の動画で、このままだったら暴動起きるか、これちょっと本当にやめましょうと。国連レベルで。井岡選手の時の試合も変でしたし、他の試合とかでも、今までの野球の歴史とかでも見ても、ど真ん中のボール、まあこれもいろんな球団の人のピッチャーが経験してるんですけども、ど真ん中近くのボールをストライクって言わないでボールって言ってるシーンがいっぱいありすぎなんですよ。もう明らかにこれ故意で意図的なんですよ。で、それは絶対しちゃダメなことで、本当に昔一回暴動起きましたから、日本のプロ野球業界でも。で、ヨーロッパのサッカー界でも、観客同士の暴動とか喧嘩っていうのは、これは昔はものすごくあって、頻繁にあって、もうあるのは当たり前に近かった世界で、今の皆さんからは想像つかないかもしれませんけども、僕はまだ20歳ぐらいの頃、1998年とかその前後の頃って、プロ野球業界もしょっちゅう乱闘があったんですよ。ピッチャーとバッターの人たちと。だからその神がかり的な力と試合を、影響を与えている人物、まあ、差配しようとしている、まあ、勝ちに行こうとしている頭の中を渡している人間の状況とか、そういったことはみんな分かってなかったんですよ。
だからピッチャーが意図的に狙って投げてるように見えたりしてたのは、その時ピッチャー指に力が入らなかったり、僕の方がね、注意力が散漫になったりだとか、頭の中が渡しにくくなったりだとか、外からヘラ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 笑ってくる人間がいたから、その人間と繋がってしまってるか、こちらも気が抜けてる状態で、それで、その僕は勝たせようとしてるチームの選手がそうなってしまってるケースもありますし、カメラが映す人たちをコロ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 変わるわけじゃないですか。じゃあ相手チームの選手が映ってるとき、やっぱり相手選手のチームもそうなるんですよ。で、外から絡んできた人たちの方が悪いでしょっていうことになるんですよ。じゃあ元々の法律で考えたら絶対元々そうなんですよ。学校教育でも習ってるんですよ。相手の家まで行ってからかうようなこと言っちゃダメですよって、相手の家の前で騒いじゃダメですよ、たむろしちゃダメですよって、それ一般人の同じ同級生とかの人のことを言ってるんじゃなくて、近隣住民の人たちの家の前とかでたむろしちゃダメですよとか、大きな声で騒いじゃダメですよとか、そういうことみんな学校教育で習ってるんですよ。違法行為ですから。な、一般的なあの法律の世界と全部整合性合ってくるんですよ。だまあ、あとは昨日負けた要因のところについて、だから寝転がってその動画を見させてもらうような時間とかがなかったら、まあ、あの僕としても様々なことを、せっかくあのもうこれ本音で Amazon プライムビデオに1ヶ月いくらっていう形でお金払ってますから、その間にたくさん見なかったら、まあ、もったいないわけじゃないですか。で、その瞬間しか、ここ近年の人たちと、僕関係の人たちと、で、それプラス僕の年齢に近い人たちが、この社会の中核を担っていく重要な存在であって、その人たちがメインになって、これから先エネルギーの残存量問題を取り組まなきゃならない。これは今の社会なんですよ。だからそのエネルギーの残存量問題に関して、そのライアンさんは、会うって言った以上、やっぱりエネルギーの残存量問題を分かっていて、そのアポロ計画であるそのファストマンっていうそのアームストロング船長のことだと思うんですけども、また見てる途中なのでまだ分からないんですよ。で、そういう映画に出てるっていうことは、エネルギーの残存量問題と、もしかしたらジョン・F・ケネディさんがアポロ計画を言っていたから、エネルギーの残存量問題分かってない大統領だったから暗殺されて、その分野に、まあ、こう思ってるだとか、ああ思ってるだとか、あのそのこともあのアメリカの現地の人の意見とか、あどう思われてるのか知りたいっていうことでハリウッドに進出された方かもしれないじゃないですか。まあ、カナダの人なんですけども、だからあのそういう人たちとのその時間軸を超えてのコミュニケーションっていうものは重要であって、例えば、この間 NHK で、まあ、相撲の試合で、まあ、未来の時間軸から頭の中を渡そうとした、あのちょっと見込みのある、体格の良い体を鍛えている若手の力士の方がいたんですよ。あ、この人なら照ノ富士さんと横綱と、あ、勝負できるなって、これもうすぐ直感でそう感じたんですよ。だから、まあ、あのその選手にと思ったんですけども、その時は頭の中、未来の時間軸から渡したときに、そこの現場のルールがどうなってるのかよくわからないんです。これは行事の人にもよるんですよ。それを認めることを行事の人が言ってくれたら、未来の時間軸から頭の中を渡す方法で勝てるんですよ。その日、その日一日が多分区切られてますから、その日その日、毎日みんなの前に言わなきゃならないんです。行事さんの方は。で、まあ、今日は今永投手、オールスターの話に戻りますけども、今永投手の方なんですけども、自分がしっかりしますということを言ってるんですね。そしたら、まあ、リアルタイムの時間軸でも、僕は起きてる時間軸だから、まあ、試合に取り込みやすいっていう部分もあるんですけども、頭をなんか渡しやすいんですよ。自分がしっかりするイコール、淡井さんの頭の中を渡してもらいやすいっていう環境が作れるんですよ。いろんな要素とかあって、言葉の数だけ事象があるっていうこの世の中で、どういうふうに物事を組み立てて試合を取り行うのかっていう部分もありますし、そこにはいろんな法律などがあって、僕一人でどうこうできるかっていうと、そういうわけでもない部分があると。
これを皆さんにご理解していただきたいんです。だからまあキヨの試合に関してなんですけども、だからファストマンを見たからなのか、それがまあけどこれは実証で結果出してるんですけども、何時から何時までは休憩時間にしますっていうような形で、表記していて、でまああのまあ今日でしたらそのオールスターのプロ野球とあの夜のプロ野球の間の時間帯が、まあ、休憩時間、まあ、仕事ではない時間帯のようなものじゃないですか、まあ、言ってみれば、まあまあ、動画で撮影したりしてるところもじゃあどこからどこまで仕事なのかっていうところで考えたら、過去365日を遡った時に今まで積み上げた、2年前だとかの、撮影した内容とか全部お金に換えることができないんですよ。じゃあそこもそういう部分もあるから、やっぱりそれぐらいの時間帯で時間で見て、まだその3000時間とかに到達しそうな、気配じゃないんですよ、全然。なかなか動画の再生時間っていうのが伸びなくてですね、これはちょっと無理がありそうな環境にあります。で、まあいろいろ様々なことを言わせていただいてますけども、まあ今日もまだ遊んでないんですけども、まあ、今日の部分でいうとオールスターの試合が終わってから、まあ、18時からが、まあ、仕事の時間帯ぐらいで物事を見ていただけるといいんじゃないかなと思います。まあある程度だから、まあ時間計算でいくと、まあそういうふうな計算になると、だからだいたい19時過ぎに買い物とかに行ったりとかしているんですけども、20時前だとか、まあその間買い物はさすがに仕事中というのもなかなか、まあ頭の中の供給とかできてたらそれでいいんですけども、行き先とかもはっきりしない部分とかもありますから、僕の方とかもでもそのまあいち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 メモしながらとか、まあ今は頭の中ちょっと行ってるんですけども、だからそれはどこに行ってるのかっていう部分とかもありますし、まああとはまあもう動画で上げましたけども、サンテレビさんの方で、しっかりと阪神タイガースの中継をしてもらわなきゃ困るということですね。まあそれはまあ商業原理的な部分もあって、その僕も横浜ベイスターズさんが優勝したら、それは今年は横浜ベイスターズさんを優勝させるで進めてますから、それは横浜ベイスターズさんから金一封だとか、まあ、何かお金っていうのをいただいたりだとか、まあ経営状況とか聞いたりだとか、あとは協力的な部分ですね。まあまあこれも12球団全ての球団が多分協力してくれるとは思うんですけど、南から北に向かっての巡業の話ですね。エネルギー効率、消費量を抑え込んでいくっていう、そういう話ですね。だからその辺のところで、まあちゃんと横浜 DeNA さんからは、だからその辺はちゃんとお金をもらうでいいはずなんですよ。で、それ相応の努力をしてるわけであり、それ相応の時間を消費してるわけであり、さまざまなことに取り組んでいると。で、まあ、お金を集めて、まず河川水門開式玉発電を作らなかったら、まあ、株なんでもない、つかみきれになるか分かりませんから、ちゃんと利益出るんですかの話になりますから、お金を集めようと思いました、株で。だからそれにはまず、結果をまず出さなきゃなりませんから、まず、作れるだけの資金を集めるしかないわけじゃないですか。だから正直そこはプロ野球業界とかサッカー業界とか今までスポーツの勝ち負けで、だいぶ順位上げてきたわけですから。オリンピック関係もそうですよ。だから個人的なところからも、その例えば金メダルに関して、売り値で物事を見て、そのうちの 2.5% を、払ってもらうのかどうかだとか、それが裁判所で通用するのかどうかだとか、まあ、いろんな要素あると思いますけど、まあまあ大きいのは正直、まあ、プロ野球界やサッカー界や、ゲーム業界、我が天下と我が天下戦国富豪ですね。もうほぼほぼ 100% 僕 のオリジナルで、僕のその案がなかった、あの家もこのように存在してなかったんですから。そこの売り上げの 2.5% で年金に5分で入ってきたら、それはもう莫大なお金になると思います。多分、何十億になると思うんですよ。あとはスポーツ業界からのお金とか、あとアニメ業界とかの、まあ、金一封とかの形になってくるかと思うんですけど、全部かき集めたら、
だから向こう側ぐらいならなんとか設置できるんじゃないかって思うんですよ、完成形の向こう側とか。あとは行政が河川の土砂のかき出しとかは高校生に時間給払ってたとか、鎌田発電の方とか、だからその辺話の持っていきようで、鎌田発電とかの特許はもう日本の国で、こだわるんでしたら日本の、だから他の国とかも別にもともと鎌田とかありますから、その辺特許を作ったところで、それ特許申請料とか、他の国が同じようなものを作ってもらえるのかどうか、そこまではちょっと僕の方でわからないんですよ。あとメタンガス抽出場に関しては、それを作ってきた人たちが特許をお持ちですから、あとは各学校とか街中に配備、メタンガス抽出場に関しては街中に配備していくのであって、そこはもう僕の特許動向ではないのであって、まあ、鎌田発電に関しては、だから、まあ、その辺のところはもう国の方でって特許を持ちたいんだったら国の方で特許を持ってもらったらいいですか、とにかく始めてくださいと。ただ、まあ、その内容をそこまで突き止めて、根拠あることを言ってきたんですから、まあ、特許申請料とか無料にしてもらったりだとか、僕のあの河川水門返し玉線とか、まあ、僕側のその考えてる水車の形状のものとかですね。だからそういうような形で何か、とにかく前に物事を進めなかったらダメなので、だから順調で言うとお金が先なんですよ。お金先じゃなかったら河川水門返し玉発電は始まらないんですよ。だから僕は寝込んでる投稿とかで他球団とか買っちゃダメなんですよ。余計なことで神経使わせたりとかそういうことになっちゃいますから、それよりもそういう映画業界の人たちとのコミュニケーションを交わして、淡井さんが行動した時に、まあ、僕たちもあの言葉を添えて援護しましょうっていう人たちが増えてもらった方が早くエネルギー問題は解決できるかどうかは分かりませんけども、かなり先延ばしすることができます。それが千年王国ミレニアムっていうことになってくるんですけども、さらに何万年後の未来に向かって、先進文明に向かって、まあその辺のところもガソリン車の生産を止めて、もうほとんどの家が電車バス徒歩に切り替えてくれるだけで、もうそれでほぼ解決できるんですよ。あとは河川水門開始発電とか鎌田発電とかを用いること、あとメタンガス抽出場を作ることによって、あとは他の新再生可能エネルギーとか進めていくことによって、それはもうそこまでできるんですよ。だから昨日負けた要因に関して寝転がってファストマンを見ていたからだから負けてましただとか、報道を見たからだから負けてましたって、それ全部やっぱりルール変じゃないですか。だからそこはちょっと異議を申し上げます。で、今この動画を上げれるだけのパソコンに電力は残ってるかどうかはちょっと疑問なんですけども、ちょっとその辺、頑張ってみます。皆さんチャンネル登録と着信通知の設定と、あと身の回りの方に淡井さんの動画見ておいた方がいいよと進めていただけると幸いです。皆さんご協力ご対応のほどよろしくお願いいたします。